私の力が必要ならば全力で応答します。イーデス誇りにかけ新作輝き、いい誇りにかけてね、撃ち、いや撃て、いい誇りにかけて足を狙います、取った、それがいいですね。はい、お任せを。この明かりは星の希望、地を照らす命の証、ぶっかける、丸みある早出しです。カルメラ、耐えられるか、そういうの正面から聖剣解放、行こうぜ、扱ったお前に正気の日の子供、火薬の匂い、機嫌、これは人類を守る戦いである。艦長さん、国家の創設、道はなく、この城の随の月の城にようこそ。この明かりは星の希望、地を照らす命の証、見るがいい、次の戦場に案内してください。まだまだ打ち足りません。小さく、お、眩しく、集まる、ちぎり、歌いなさい、そうです、そうです、答えです、誇りにかけて、小さく、背中を押せ、輝き、決勝です、小さく、ゼロン、キリアン、どこだ、ゼロン、どこだ、ではしねえ、大きく、し、まぶしく、熱戦、うちの、参りなさい、トラ、タキ、トラ、答え、
機嫌を小さく。では、報酬を与えます。別れ、我が手の上で弾けるがいい。化粧品つるこまぶたたき、よしな、せっかく早掛けですが軽め熱を練りなさい。丸みあるわず、ご冗談を。じゃんじゃじゃーん、見てこの躍動、天を揺るがすエンジン。私準備に入ってきました。さあ支配してあげましょう。空想苦言、天の鎖を道を示す仰ぎなさい。星を覆う天蓋を、聞くがよい。暗礁は汝の名を指し示した。まずがいい。無益、あまりにも無益。ひらめくぞ、ドドドド。切り合わせ、大瓶の腹立ち。誇り圧倒します。輝き、輝き、そこです。では、ひらめくぞ。感受した。呼吸。道は、この城の随の月の城にようこそ。撃て、丸みあるわ。そこを動くな。下がっているように、最果ての島、罪の都、最後の竜は我が身に。司令官、円卓の守護者たちは、ラウンドオーバー。
輝き。台無し。いろいろしたいのね。許可よ。感じた。ここに道はこの城の追命、月の城にようこそ。バカな、楽しむがよい。これが僕のリバーバー。フッフッフ、これは誰だ。美女だ、ローマだ、間違い世だよ。人間の火力ではどうあっても私には及びません。おとなしく我が社に入り、弱き者、醜き者であれば不満、目を背けない。モルゴー、そこです。切り合い、まぶしい、いい判断です。切り合い、輝き、モルゴー、魔法、目を背けないでね。後ろ、そんな、まだですよ。あと下がっている。いい判断です。そこです。モルゴー、最終末期を誇りにかけて、特別に最果ての島、罪の都、最後の竜は我がの身。司令官、円卓の守護者たちは乱動があらぬ。空想苦言、天の鎖、一夜しぐさ、青きなさ、星を覆う天外を。早がけだし、カルメラ、運命をかけた戦いである。要心、お参りしていきます。天の最悪だ。大体大幅に悩むし、楽しくなるとしらべる気にすんだし。人類反省、平服せよ、崇拝せよ。これなるは神の我が発射、知恵ある者は知らすがいい。無謀な扱い。では、報酬を与えます。
狂い、別れ。我が手の上で弾けるがいい。ち、もう終わり。期待も希望も、そう叶うものではありませんね。見てようこそ、レオン。そろそろ。余興です。狩りをしましょう。まぶしく。ここに向かってた。流れ星。輝き。圧倒しなめくぞ。足を狙います。動くな。ではいらっしゃ。魔法を聞く。空想復元。千の鎖が一致しぬ。仰ぎなさい。星を覆う天蓋を。化粧に。ブサ。ケガオケ。名前。マナーになっていない客よな。熱心。うちも。動くな。引き分け。頑張りましょう。それそれそれ。それそれそれ。何をする。小さく。誇りにかけた。我が劇場のサビになる。そこです。輝き。エイラッパ、トーン。それそれそれ。圧倒します。大将、あ、下がっているように。再発の島、罪の都。最後の竜は我が身に。すごい。円卓の守護者たち、ラウンドオーバーアドイーグル、こちらです。いいでしょう。私が呼ぶ。
であれば要注意、せつせつ要注意、せつせつ。いい方だよ、まずはお参りしていきますよ。オリンピアフィールドで採点の席をあげよ。ふっふっふ、見てた、今だ、待ちなさい、今だな。ラウダルン、バカな。空想復元、千の鎖、道を示す青きなさ、星を覆う天外を、国家に、はぁ、お黙りなさい、はぁ、いい方で扱っては幸福でいいでしょう。我が劇場のサビになるか。新山幽谷、驚天動地、泰山冥界、精神地、これぞ武器を、あわゆらす、巫女の幕の上、なおよろずの乗りとなり。そこを動くな、次の戦場に案内してください。まだまだ打ち足りません。いいところに来たね。こたびは本当に迷惑をかけた。せめてもの詫びに、私はお前をもてなそう。店を閉じるまでの間ではあるが、お前を最高の賓客として。おお、それか、わかるぞ。何か物入りかな。マナプリズムと交換。うんうん、用意した甲斐があったな。まだ見ていく。この姿か。これはな、神々の女王としてある私の真夏の。ん？何？花嫁衣装ではないのか、だと？バカ者！こうも肌を出した花嫁衣装など、そんなわけがあるまい！どういう特殊思考だ？何？北欧の神々への鎮魂として？なるほど、それは美しいかもしれぬ。いや、やはりダメだ。この露出で花嫁を名乗るのはなんだか良くない気がする。